ぱり堀琴音を潰すにはこの人だなっていうか仲間割れをしないように、うん、妹次第ですね。おおいいです。おお、いいんじゃない、うん、ナイスです。ナイスです。左リクシルスポーツ YouTube をご覧の皆様こんにちは、安藤幸男です。前回熱い戦いが展開されましたあの対決ですが、皆さんご覧いただけたでしょうか。見応え十分、そして裏話などもたくさんあって楽しい勝負でした。今回はですね、新企画、さらにグレードアップした対決をご用意いたしました。ではまずはこちらのご2人にご登場いただきたいと思います。よろしくお願いします。まずは堀琴音プロ、よろしくお願いします。よろしくお願いします。またにこの対決が、はい、ということでよろしくお願いします。お願いします。そして有村プロもありがとうございます。ありがとうございます。こちらこそ呼んでいただき楽しみにしていました。前回はすごかったですね。そうですね、うん、なんか私はでもちょっとやっぱ悔しさの方があったんですけど、でもあの時ねやっぱりもうだいぶ仕上がってたのが、勢いそのままにやっぱり3戦目で優勝してるから、やっぱりあの時仕上がってたなっていうちょっと私は言い訳をしてます。本当に ね、あの後2勝目すぐ勝ちたいって言ってすぐ勝ちましたもんね。やっぱり状態良かったんだなって、はい、やっぱりあのラウンドであの自分で言うのもなんですけど少し仕上がった気がある。2勝目できたかなと思います。さて琴音プロ、はい、この番組は契約されているリクシルさんの YouTube チャンネルということなんですよね。はい、あの、はい、リクシルさんはサッカーの鹿島アントラーズやバスケットボールのサンロッカーズ渋谷などもサポートされていて、はい、あのスポーツ専門のリクシルスポーツというあの YouTube や Instagram、Twitter などで私たちの情報をいろいろ発信されています。 YouTube では前回のチエさんとのゴルフ対決を見られます。ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。さてさて今回はですね、お二人がそれぞれパートナーをお呼びしてペアマッチということで、はいはい、対決していきたいんですが、早速その強力なパートナーをお呼びしましょうか。ではどうぞ。もういいよ。お待たせしました。お待たせいたしました。お願いします。まずは堀夏花プロ、よろしくお願いします。そして原恵里奈プロです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。いやー豪華です。前回の挑戦はご覧になってますか。見ました、見させていただきました。本当にあのチエさんにこうたくさんのことを教わりながら、妹が本当にお話聞きながらゴルフして、17、18番でしっかりバーディー取って勝ったのを見て厚かましいなと思いました。はい、そして一方やっぱり堀琴音を潰すにはこの人だなっていうか。いいですね。やっぱりあの仲いいので、まずこっちゃんとエリナずっと一緒に練習してるし、仲いいので楽しくラウンドもできるのかなと思ったので、もう最高のペアです。もう手の内をいろいろね、すべて知ってると。まあそうですね、ゴルフのことはよくわからないですけど、プライベートのことはすべてわからない。そういう意味でちょっと心理戦は上手かなっていう感じですね。そうですね、もう口だけで勝とうと思ってます。楽しみにしています。さあそしてですね、勝利チームにはなんとこちらリクシルさんより高級ホテルエステ券3万円をお二人にプレゼントいたしますので、はい、二人ともですか。はい、うわー、こちらです。これはこれはちょっとやっぱりこういうのがかかるとプロ一緒に行く、ね、はい、あの敵チームはまずオルタネートって何ですかって言ってたんで、まずそこからちょっとあの、うん、こういういろんなやり方でちょっと対決できるっていうのがちょっと自分たちにとってはプラスに働けばいいなと思ってます。はい、私たち昨日も一緒にゴルフしたんですけど、お互いゴルフは結構不安要素がいっぱいあったので、それ以外のところでなんとか挽回して、はい、なんとか勝利を掴み取りたいと思います。はい、さっき妹からあのオルタネート方式って何って聞かれて、分かんないって答えてそんなとこからあのスタートしてるんですけれども、あのまあでもね、せっかくこうやって姉妹で一緒に戦える機会、あのめったにないことですので、最後まで全力でちょっと頑張りたいと思います。なんで見たの。ちょっと心配にして、はい、頑張ります。やっぱあの私たち姉妹なので、やっぱあの仲間割れをしないようにできればあの頑張って勝てるんじゃないかなと思うので、頑張って勝ってあの一席券をゲットしたいと思います。はい、妹次第ですね。姉妹なんか結構あり姉妹ですか。どうなんだろう、でもお互い結構こっちゃんはなっちゃんのことけなすんですよ、はい、でもなっちゃんはこっちゃんのことすごい褒めるんです。おお、だから妹次第なんですよ。ということですか。
あそのあたりも楽しみに。では皆様対決スタートしていきます。番組をご覧の皆様に出場プロから素敵なプレゼントがございます。詳しくは概要欄をご確認ください。対決の舞台は千葉県君津市のカズサモナークカントリークラブ。帝王ジャック・ニクラウス氏による設計の18ホールズはプレイヤーを選ばずその挑戦意欲をかきたてます。勝負は5ホールのポイント制特別ルールで争われます。ホールごとのマッチプレイ1ラップにつき1ポイント、さらに打数によってポイントが変動。バンカーや池などのハザードはマイナスポイントの対象となります。最終の5ホールを終えた時点での合計ポイントで勝者を決定します。対決1ホール目は1番554ヤードパー5。 S 字型のフェアウェイはやや左傾斜となっており、ティーショットの落としどころが攻略の鍵となります。右サイドに段差がつけられたグリーン、本日のカップの位置はセンター奥です。皆さんにティーショット打っていただいて、でそこからベストボールで選んでいただきたいと思います。はい、ではまずはお名はもちろん、はい、堀琴音プロにお願いします。ちょっと右行ったかな。です。大丈夫、帰ってきてる。帰ってきそう。おお、来てる。よかった。よかった。よかった。嬉しそう。それでは、はい、夏香プロお願いします。はい、お願いします。でもなっちゃんのが飛ぶんで、もうちょっと飛ぶっていう、はい。結構振ってほしいです。投げても大丈夫。おー、いい、めっちゃいい。なんか打ち上がってる。打ち上がってるね。結構飛んでるよ。すごい飛んだ。すごい飛んでる。めっちゃ飛んだ。ありがとうございます。何ですか今のショットは。いや、あのすごい、あのいいショット打てました。会心でした。よかった。ナイスです。よかった。おかげだね。このなんか姉妹感すごいですね。いや、今のはでもちょっとあの堀さん、堀夏香さんは好感度上げてた。言ったよね。マジで人面を。よろしくお願いします。お願いします。右から道路も、うん、近いね、大丈夫。あ、うん、私も帰ってきてます。大丈夫かな。ナイスです。ナイスです。ございます。おー、帰ってきました。ナイスです。帰ってきました。はい、ありがとうございます。どうですか。ちょっと当たり悪かったんですけど、まあ、でもフェアウェイにあるんで、はい、ちえちゃん託します。はい、よろしくお願いします、はい、頑張ります。有村プロです。お願いします。あ、いいんじゃない。うん、ナイスです。ナイスです。左捕まっちゃった。あ、ちょっと、あ、でも、あ、大丈夫。おー、すごいでしょ。傾斜が強かった。傾斜が強かった。傾斜が強かった。このスタートホールだけで仲の良さは伝わるんですけど、どういう関係性って言ったらいい、どんな感じですか普段、ね、こうやってお話しさせてもらってるけど、うん、やっぱすごい尊敬してる先輩2人なんで、はい、そうですね。なっちゃんからはそれはなんか定期的に感じるよね。なっちゃんは定期的に届けますか。定期便、定期便、すごいそれは感じます。なんか何事もイベントが終わると今日はありがとうございましたっていう連絡が必ず来る。なっちゃんも来るけどね。こっちは来る。私来ないんだけど。私はまだ来るわ。いや、焦ってます。どうしよう。ここはもう過ごしてる時間が長すぎて、うん、そう一緒に練習も合宿もしてるし、うん、先生ちょっと言い訳としたら送るタイミングを、うん、まだ探してたの。じゃあ行っちゃいます。はい。ナイスです。ナイスです。これは一定距離。ナイスです。ナイスです。ナイスです。結構近くまで。
これはセカンドショットとしてははい、完璧でした。完璧でした。あ、ちょっと抜けちゃった。キャリーは全然私よりいってる。いや、お、でも同じぐらいじゃないですか。いやー、ナイスです。ナイスです。ちょうどあのエリナさんのボールめがけて頑張ります。ナイス、ナイスです。出ます。キキキキ、ナイス、ナイスです。ナイショー。あ、これでなっちゃんが回ってるんだね、やっぱここが。そう、なっちゃんが振ってくれればワンチャン。振ってくれれば。お姉さんに結構圧かけますね。なんかすごいかけられてますよね。振っちゃえ、振っちゃえ。どこ行った？転がって。目ですが、左いっぱいから上げて。どうでしたでしょうか。変な力が入りました。では3打目地点ですけれども、まずは有村プロとそして原プロのチーム98ヤードということなんですが、はい、原プロのボール採用ですね。はい、はい、選んでもらいました。これの理由はなんかちょっと私のボールとほぼ一緒だったんですけど、距離が、うん、私の方がちょっとつま先上がりが強かったんですよ、うん、でウェッジになるのでやっぱあの横回転が強くなっちゃうのが嫌だなと思ってこっちがいいかなと思います。なるほど。おお、ライン、ライン出したよ。ステイ、ステイ。おお、ナイスです。ナイスです。出ます。今の手応えはどうですか。結構良かったです。ちょっと強いかなと思ったんですけど、いいんじゃない。そう、どうだ。ナイスじゃない。近い、入る。おお、戻れてる。ナイスです。戻るか。あれだね、戻るね。今日フルショットだったからね。今でもナイスショットです。ありがとうございます。はい、さあでは続いて堀プロチームですけれども、残り80ヤードのサード地点ですけれども、はい、はい、どちらから。今私からいきます、はい、答える前に出てってもちろん私よ。はい、すいません、もう先陣切って、はい、ね、58度で行くかな。行かないんじゃない。行かないかな。行かないでしょ、はい、なんで行かないかな。行かないし戻っちゃうでしょ。お姉ちゃんが、お姉ちゃんが、はい、危ない危ない。なんだろうこの力関係。じゃあ、 姉に言われたので50度にします、はい、なるほど。ちょっと50度で抑えたいと思います。姉ちゃんのアドバイスでクラブを変えました。うまいんじゃない。でかいかな。うまいよ。ナイス、ナイスです。ナイス、ありがとうございます。アドバイスが効きましたね。入ってよかった。よかったです。はい。ごめん。もう妹が近くにつけてくれたんで、はい、あれより内側にと頑張ります。はい。52度でいきます。52度。あ、ちょっと捕まっちゃったな。ああ、全く役に立ってない。はい。そのセリフすごい言うね。やっぱレッチダメだ。いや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 、大丈夫大丈夫。下手だ。でも皆さんナイスショットですけど、やっぱ二人の方が近いですね。そうですね。ちゃんとエリナのボールかな。はい。これはどういうラインで。フックスラっぽく見えて、で今話してたのがエリナと私の。回転がちょっと違うんで、お互いのライン読みがどうかなって感じだったんですけど、まあ、ちょっとでも私の方がフック回転強いから、うん、ちょっと右出すイメージより、うんうん、弱い。ゴゴゴゴゴゴゴ感じ出したね。感じ出した。え、切れた？ちなみに。いや、最初やっぱちょっと左持ってかれた。あ、オッケーオッケー、うん、でもちょっとやっぱ左返ってきたよね、うん、最後は右返ってくると本当に見たかったところが見れなかった。ごめんごめんよしよし、え、まあ、お願いします。ほぼまっすぐぐらいのかと思う。オッケー、打ち出し左出さない方がいいと思う、うん、おしっかり入った。あー、入った。あー、惜しい。しっかり入った。なんか言ってた今。やりすぎた、やりすぎた。
行きます。惜しい、はい、気持ち出ちゃったから。いやすごい気持ちの伝わったボールでしたね。ありがとうございます。まずはパーというね、はい、ことでナイスパーです。ありがとうございます。どういうラインで読みましたか。あの妹はフックって言ったんですけど、私にはちょっとスライスに見えたんで、結果最後まっすぐで行こうと思います。はい、ナイス。ナイスです。ありがとうございます。取っちゃったライン。なっちゃんのラインでした。スライス、うん、スライスでした。フックってあれですか。こちらはスライス、パッと見た瞬間、あ、それはあったんですか。スラーなくない。いや、バターうまいから。なんかすごいわ。スライス見えなかったの。いや、私スライスにしか初め見えなくて、でもフックって言ったんでイメージ変えちゃうのもなと思ってまっすぐ、うん、すごい助けられたよ。っちゃんのすごい、なっちゃんのおかげ。なっちゃんのおかげ。嬉しい。嬉しい。気分良くなりました。こいつはスタートしてきました。気分がいいよ。このホールはニアピンで2ポイント入るということで、